皆さんこんにちは。大谷翔平が2打席連発で 50-50 達成、日本人最多打点球団新記録のシーズン 50HR でまさに生きる伝説、 PS 進出を決める試合でメジャー史に偉大な記録を打ち立てて激白した本音について紹介します。ドジャース大谷翔平投手が19日、日本時間20日敵地マイアミでのマーリンズ戦で自身初となる3打席連続本塁打を含む6打数6安打10打点2盗塁と歴史的爆発、史上初となる50本塁打50盗塁の 50-50 を達成したのもつかの間、すぐさま51号を放ち51-51に塗り替えた。14-3で迎えた9回2-1、二塁の第6打席大量リードを許したマーリンズ側が内野手ブルハーンを野手登板させ、事実上の白旗宣言をした中で打席に入った。大谷は2ボールからの3球目浮いたスライダーにうまくバットを合わせると、打球はピンポン球のように軽々と跳ね上がり、あっという間に右翼席に着弾。3打席連発となる51号で 51-51 まで記録を伸ばした。3打席連発を含む6安打で球団新記録10打点の大暴れに、敵地ファンももはや歓声では終わらずパニック状態と言えるほど興奮の渦に包まれた。初回の第1打席は右翼フェンス直撃二塁打を放って出塁すると、1-1、二塁から4番スミスへの初球でスタートを切り3投に成功。間一髪で捕手の送球より先に足がベースに到達しセーフをもぎ取ると、自らを大台到達を拍手、観客もスタンディングオベーションで50盗塁を称えた。また記念の三塁ベースは球場スタッフによって取り外されベンチ裏へ運ばれた。2-1、二塁の第2打席も右前敵地打でリードを拡大、なおも1-3塁から自打者ベッツの打席で2盗に成功、今季51盗塁とし、イチローがマリナーズ時代の2001年に記録した日本選手最多56盗塁も視野に入った。3-1、三塁で迎えた第3打席は相手にバンテ・ベネジアーノの直球を捉え、左中間を破る敵地二塁打で2者生還した。大谷は三塁を狙ったが惜しくもタッチアウトとなり、少し悔しそうな表情でベンチへ戻った。6-1、2塁の第4打席はスライダーを完璧に捉え、右中間席上段へ豪快な49号2ラン。これで2001年にショーン・グリーンが記録した球団のシーズン最多本塁打記録に並んだ。さらに7-3、3塁の第5打席は2打席連発となる50号を放ち、 MLB 史上初の 50-50 を達成。大きな声で吠えながらダイヤモンドを一周すると、満面の笑みを見せながらベンチでナインとハイタッチ、さらにグラウンドに姿を現してスタンドにも頭を下げ挨拶。敵地にもかかわらずファンも総立ちで快挙をたたえ、お祭り騒ぎとなった。これでショーン・グリーンを抜いて球団最多本塁打記録とした 50-50 の裏で、松井秀喜氏が保持した日本選手最多打点116をあっという間に更新する120打点1試合10打点は球団初など、もはや何が何だかよくわからなくなる記録ラッシュ。 SNS やネット上はおめでとうといった祝福メッセージで瞬く間に埋め尽くされ、 X では大谷さん MLB 史上初打点10、大谷ホームランなど大谷関連のワードが続々とトレンド入りした中、やりすぎも記号ランクイン記号、試合中から 50-50 への達成に期待が高まっていったが、そうした想像をはるかに上回る爆発力に、大谷さんやりすぎ、フィクションでもやりすぎ、もういろいろやりすぎて何をお祝いしたらいいのかわからんとファンたちも混乱したようだ。チームも大勝で12年連続プレーオフ進出を決めた。試合後はポストシーズン進出決定を祝してシャンパンで乾杯。デーブ・ロバーツ監督が音頭を取ってナインの前でスピーチし、大谷の偉業も翔平おめでとうと祝福した。その後、これがファーストステップだ、みんなおめでとうと締めくくると、普段アルコールを口にしない大谷もグラスに入った少量のシャンパンを一気に飲み干した。マーリンズの本拠ローンデポパークは昨春 WBC 決勝が行われた球場で、投手大谷がマイク・トラウトを空振り三振に仕留め、
日本を世界一に導き、帽子とグラブを放り投げ大喜びした球場、思い出の地でまた新たな球史を刻んだ、ドジャースの大谷翔平投手が19日に敵地マイアミでのマーリンズ戦で、6打数6安打3本塁打10打点2盗塁の大暴れを見せ、51-51を達成。ドジャースのワンサイドゲームとなった裏で、マーリンズは異例の野手継投を見せていた。大谷は7回までに MLB 史上初の50本塁打&50盗塁を決めると、その活躍ぶりもあり、ドジャースが 14-3 で大量リード。大差のまま9回を迎えると、マーリンズがマウンドに送ったのはまさかの内野手ブルーハン。大差の試合における投手温存策のように思える采配で送り出されたが、結果は大谷に51号3ランを被弾するなど、3分の2回を投げて6失点と大炎上。大谷の自己記録記号即記号更新となる51-51達成のアシストをする格好となってしまった。その後は本職の投手へとスイッチするかに思えたが、続いてバトンを託されたのも捕手登録で直前まで一塁を守っていたペレだと、投手にあらず、それでも最後は西満塁からパヘスを未納に打ち取ってゲームを締めた。ネット上では野手が投げてる、そりゃ打たれるわ、マーリンズも悲惨だな、といった同情の声も寄せられている。現地9月19日は2度目の右肘手術を受けた日、あの日からちょうど1年、二刀流が代名詞の大谷が打者専念で迎えたシーズン、3発6安打10打点2盗塁の大暴れで MLB 史上初の58-50から51-51を達成してチームを勝利に導き、12年連続のプレーオフ進出を決めた。大谷にとってメジャー初出場から865試合目、大リーグ公式サイトのサラ・ラングス記者によると、通算865試合出場はポストシーズンに出場したことがない現役選手では最長記録だったが、自らのバットで不名誉な記録に終止符を打った。大谷の一問一答は以下の通り、50を達成したことについて、嬉しさと安堵とそれと同時に記録を作ってくれた先輩方へのリスペクトという気持ちでいます。記録を意識していないと言っていたが、打席前にボールを変えてもらったりとか、そういう時間を取ってもらったりしていたので、早く決めたいなともちろん思っていた。1打席目でしっかりと決められたのが良かったと思います。 WBC 優勝を味わった球場と同じ球場で記録を達成したことは一生忘れないと思いますし、去年もそうでしたけど、自分のプレーしてきた球場の中で好きな球場の一つになったんじゃないかと思います。どの時点で記録を達成できる手応えは、ホームランは狙ったら出ないものだと思うので、自分のいい打席を積み重ねていくのが一番の近道かなと思っていた。勝ちにつながるいい打席を1打席でも多く積み重ねたいと思っていたので、そういう意味ではホームラン以外の打席も良かったんじゃないかと思います。50盗塁目を達成して安心してホームランに集中できた。盗塁も行けたら積極的に行くという感じなので、そういう意味ではいい盗塁だったかなと思います。これ以上の試合がポストシーズンそれ以降で出てくればチームとしても大きいと思うので、そこを目指して今後も頑張りたいと思います。プレーオフ進出が決まったことについては、チームは変わりましたけど、アメリカに来てから夢に見てた舞台、そういう意味では今日勝って決まったというのは自分にとってもすごく大きいです。そこに向けてまた一から頑張りたいと思います。試合後、ボールをキャッチした人と接触は試合中だったので特にはしてないです。打った瞬間は行くと思いましたけど、先にベンチの方を見たので、どこに行ったかわからなかったという感じです。敵地ローンデポパークでのマーリンズ戦に1番 DH で出場。この日だけで2盗塁を決め、今季51盗塁に達した後の7回にこの日2本目となる50号2ランを放って 50-50 を達成した。 SNS では米メディアも大いに盛り上がった。 MLB 公式 X は、翔平大谷がとんでもない活躍で 50-50 クラブを創設したと投稿。米専門テレビ局 ESPN の公式 X は、永遠に不滅、MLB 史上初の 50-50 を記録したと称賛。 ESPN のニュース番組スポーツセンターの公式 X は、スピードとパワーのパー
フェクトバランスと偉業を称えた。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。